気象予報士の高橋徹です。同じく気象予報士の河合恵です。とうとう河合さん、はい、全国各地梅雨入りしましたね。そうですね、はい、いよいよ雨の季節がやってまいりました。外から家に帰った時に、はい、着替えた時にゴーン泥跳ねで服が汚れてたなんて経験ありませんか？すごいありますね、うん、私は雨の中通勤していて、うん、会社に着いたらかなり汚れていて、ああもう朝からテンションが下がるなんてことがしょっちゅうですね。ですよね。スーツなんか着てると帰った時に思わぬところに泥跳ねがついてたりして、うん、クリーニング出さないとなみたいなことはありますよね。そうですよ。熱は靴足歩く研究所のアンドステディさんによりますと、はい、地面のコンディションのせいではなくて自分の歩き方に問題があるらしいんです。え、自分が悪いんですか？そうなんです。地面のせいじゃないんです。はい、そこで今回はですね、雨の日に足元が汚れない、はい、泥跳ねしない歩き方を実践しながらご紹介していきたいと思います。なるほど、楽しみです。まだこんなどんよりした天気なんですけど、水たまりができるほどの水はないということで仕方ないのでやっちゃいましょう。スタッフさんに準備してもらいました、この秘密兵器でここ一面びしゃびしゃにしちゃいましょう。いきますよ。ということでまずは普段通り歩いてみますかね。そうですね、はい、これ何ですかこれ。これはですね、今回のために特別に作りました画用紙なんですけれども、はい、ロボットみたい。こんな感じで水はねしたら紙ににじみやすいように、なるほど、水性マーカーでちょっと線をつけて色をつけたものなんです。分かりやすく点数をつけてやっていきたいと思うんですけれども、点数100点満点からの減点方式で、はいはい、この線の下、つまりですね、私たちのふくらはぎの下、うん、下の方に汚れがついてしまった場合はマイナス5点、はいはい、この線より上の方に汚れがついてしまった場合はマイナス10点としてやっていきたいと思います。目指すは100点ということですね。そうですね、100点キープということで。そうなんです。それでは検証していきましょう。はい、はい、行きましょう。歩いてみましょう。よーい、はい、いや普段このレインブーツ履かないんで歩きにくいですね。そうですよね。でもこんな感じで早歩きで歩くことが多いかな。はい、私もこんな感じですね。結構こんなこのぐらいの水溜りで濡れるんですかね。どうなんでしょうね。あんまり、あ、高橋さん濡れてますよ。え、早くも、もう濡れてますよ。そんなに分かるんですか。分かるんですかね。分かんないです。あ、本当ですか。あ、それはなことかな。あ、なるほど、あ、垂れてきますね。なるほど、垂れてますね。大丈夫ですか。結構来てますかね。なんか素足見えてるような気がするんですか。さて、普段通りに歩いてみたところで、はい、私たちの足、はい、こんな感じになりました。あれ、河合さん、ストッキング汚れてないですか。そうです、結構飛んでますね。どうなんでしょう、こんなに濡れるとは。さて何点なんでしょうか、数えてみたいと思います。はい、ということで、はい、まずは普段通りに歩いた点数の結果がこちらです。じゃーん、うわ、高橋さんマイナスじゃないですか。いやいやいや、河合さんマイナス500点なんですけど、ほぼほぼマイナス500点。やばい、これとんでもない点数出ましたね。最初の持ち点がちょっと低すぎたんじゃないんですかね、これ。確かに、いやー、これは予想以上に悪い点数が出てしまいました。まさかゼロを下回るとは、びっくりです。これからね、きっと改善するんですよね。そうなんです。この後正しい歩き方でやっていきますので、はい、この点数がどうなるかですよ。本当に大切なところは。大丈夫ですかこれ。大丈夫です。0点超えるんですよね。大丈夫です。プラスを目指してやっていきましょう。はい、じゃあその歩き方を教えてください。はい、アンドステディさんによると、まずは歩幅を広げすぎないことが大前提とのことです。そして足の指をしっかりと使って歩くことがとても重要で、足の指の付け根のところでしっかりと曲げて足を返して歩く。きちんと足を返して歩いていれば、水や泥は後ろに飛んでいきますので、足元が汚れてしまうのを防ぐことができるんです。つまり、あまり足の指を使ったり足の返しが足りないような歩き方だと、ズンズンズンと更新しているような歩き方になって、足が地面に降りた時の衝撃で雨や泥が真上に跳ねてしまって、足の広範囲が汚れてしまうという結果になってしまうんです。では、はい、高橋さん、はい、3つのポイントを踏まえた上で、うん、もう一度、はい、歩いていきましょう。はい、ちょっと難しそうですが、できるんでしょうか。はい、やってみましょう。行ってみましょう。歩幅は小さく、歩幅は小さく、足を曲げる、足を返す、幅は小さく、ちょっと歩きづらいですね、これ、ね、なかなか普段と全く私は歩き方が違います。なるほど、でこれなんかふくらはぎのシェイプアップとかにも効きそうな感じが、そうですね、ふくらはぎが
聞いてるような気がする。はい、正しい歩き方なんですね。さあこれでね、なんとか持ち手を残しておきたい。どうなんでしょう。うん、一応意識はしているが、はい、どこまで効果があるのか。返す返す、足首を返す、ここは小さく、はい、指がつりそうです。うん、あ、1分長いな。さあどうなんでしょう。だいぶね、歩き方が慣れてきましたが、はい、結果発表。まずはこちらが何も意識せず歩いた結果です。なかなか散々な点数なんですが、これが意識して歩いてみると、正しい歩き方をするとどうなったんでしょうか、はい、じゃじゃん、じゃーん、あ、80点、0点を超えた。マイナスじゃないです。いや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 、河合さんすごい、すごいですね、すごいアップ率じゃないですか。歩き方変えるだけでこんなに良くなるんですね。まあね、少し歩くの慣れは必要でしたけど、はい、でも意識一つでね、こんなに劇的な改善が見られましたね。あ、嬉しい。おお、いやいや、こんなに変わると思ってませんでした。また0点下回るのかなと思ってたんで、はい、まあ、正直安堵してますね。はい、私も良かったです、うん、もう普段から気をつけて、うん、歩こうと思います。そうですね、皆さんも正しい歩き方、はい、実践してみてください。電気 JP アプリの雨雲レーダーでは48時間先までの予報を見ることができます。外出予定時間に雨が降るのかどうか事前にチェックできますので、ぜひ使ってみてくださいね。それでは皆さん、うん、泥跳ねさせない正しい歩き方をマスターして、はい、うん、梅雨を乗り切っていきましょう。また次の動画でお会いしましょう。さようなら。